開墾も一種の美と言えるが、今の状況はいささか不可解だ。君たちか、シアターの公演が中止になるって本当なのか。こいつずっと心配してんだよ。帰り道もそのことを延々と喋っててな。君だってそうだったろ。一体何があったんです？前にシアターに来た方は教練員の人だったのですか？うん、30日以内に営業を停止するように言われたの。それにシアターを取り壊すっていう通知も受けてね。急にそんなこと言うなんてどういうつもりなんだ。どうせまた嫌がらせだろ。なんでそんなことするんだよ。説明が必要か。まあそうだな、教練員の命令だし。でも心配しないで、教練員の人と公開討論を行うつもりなの。今はその準備中なんだ。もし私が勝てば結果を変えられる。彼らの考えを変えることができるかもしれない。そんなことが可能なのですか？いやはや、さすがだ。ご安心ください、私はあなたを支持しますよ。 100% ね。ああ、俺もだけど、急にちょっかいを出してきた理由は何なんだ？やっぱりここの公園に偏見を持ってるからか？うん、そうだと思う。あいつら何も分かってないくせに、よくそんな結論を出せたもんだ。毎日勉強ばっかで、普通の生活には目もくれない。まったくだ、あいつら俺たちのことをバカにしてるんだよ。まあ俺たちもあいつらのことをバカにしてるんだがな。安心してください、ここにいるみんなはあなたの頼れる後ろ盾です。彼らの勝手な振る舞いを支持する者はいません。ああそうだ、あいつらには知恵に序列があって身分の高低があるかもしれないけど、芸術の鑑賞は誰もが平等だろう。もしあいつらが俺と討論したら、俺より芸術のことを知らないからね。討論の時、相手にダンスの演出に関する問題でもぶつけて困らせてみたらどうだ。それっていいのかな。でも悪くないかも。こいつのは冗談だから気にしないでくれ。それよりも、君は君の思うようにやったらいい。俺たちはみんな君の味方だから。うん、みんなありがとう。みんながこのことを考えてサポートしてくれるから、私も安心できるよ。なんとかなりますよ。もし助けが必要でしたら声をかけてください。グランドバザールのみんなで協力しますので。気迫じゃあいつらに負けないぞ。止まってきたかも。シアターに戻って整理しよう。おう、イナヤももうすぐ戻ってくるはずだよな。ことここに至っては、かえって負担を感じつともいいでしょう。案ずるより有無が易しって言うだろう。ことここに至っては、案ずるより、自分にあるって思ってそうだから。自分がシアターにいるせいでシアターが取り壊されるって思ったんじゃないかな。
そっか。お父さんが現れた時からずっとあいつは自分が狙われてるって思ってたんだな。あの二人の間には大きな溝があってね。それで彼女は家出したの。私たちは討論に勝てない。でも私たちのことを巻き込みたくない。そう考えたんだと思う。それを避ける一番の方法がここを離れることだと思ったんじゃないかな。それでそっと出て行ったのか。そうだね。イナヤは悪い方に考えすぎなんだと思う。努力してみないと結果なんてわからないのに。とにかく彼女を探さないと。探すって言ってもスメイルはこんなに広いんだし、どこを探せばいいんだ。少し心当たりがあるの。まずはシティの外に行ってみよう。彼女がシアターへ来る前、シティの外でキャンプをしてたの。あの時イナヤは汚れた水を飲んだせいで熱を出していてね、私が背負って連れて帰ったんだ。シアターを出て行って住む場所もないならきっとまた一人でキャンプをしてるかもしれない。おう、それじゃあ早速行ってみようぜ。うん、行こう。どうやら今回の一件は彼女に大きな影響を与えたようだな。君たちのこと少し見直したよ。イナヤの言う通り、確かに私はニーローのやる気をそぎたくない。でも彼女を傷つけるつもりもないの。だってニーローは勇敢に立ち、もしニーロー、それに開墾も一種の、獣なんて全然いなかったのに、こんな遠くまで追いかけてくるなんて。ごめんなさい、また迷惑かけちゃったね。ど
うして一人で出て行ったの？やっぱり討論で勝てないと思ったから？ううん、ただ面倒に思っただけ。私のせいで起きた問題だから、私さえ出ていけば解決するでしょ。そうだぞ、いい結果を出すためにみんな頑張ってるんだ。犠牲になっていいやつなんて一人もいないぞ。私はどうなってもいいの。シアターが無事ならそれで大丈夫。みんな私が今まで出会った人の中で一番親切でいい人たちなの。私のせいで不幸になる必要なんてないよ。ねえ、イナヤ。たとえ今回のことが本当にあなたのせいで起きたことだとしても、誰もあなたのことを責める人はいないよ。ズバイルさんは、あなたがシアターの人間である以上、私たちが守るべき存在だって言ってた。だから、どんなことがあろうとも、私たちは一緒に抗うつもり。犠牲は絶対に出るよ、ニーロ。私もシアターも、どっちも救う方法なんてない。討論で強霊院に勝てるはずがないもの。ましてや、相手が私のお父さんなら、なおさら。私のお父さんは、とても厳格な人だから。あの人はずっと、私が立派な学者になって、自分の事業を継ぐことを望んでた。私も頑張ってその期待に応えようとしたの。そして、私なりに最善を尽くしてきた。それでもあの人は満足しなかった。むしろ、お父さんは一度も私に満足したことなんてなかったと思う。私は天才じゃない。お父さんは私を叱るたびに、どうしてお前はそう平凡なんだって、そう問い詰めるような顔をしてた。そんなこと、私だって聞きたいよ。だから、お前は家出したのか？時間が経てば、お父さんも少しずつ現実を受け入れてくれると思ったの。けど、あの人は私に不満をぶつけるだけだった。あるテストでね、私、サインを取ったの。いい成績でしょ？努力が報われて、やっとお父さんに喜んでもらえると思った。学院で習った刺繍で贈り物を作って、お父さんにその日を覚えてもらおうとした。こんな娘でも、お父さんを喜ばせることがあるんだよって。そっか。プレゼントを準備してた時、私も、うすうす感づいてたんだ。刺繍をするの、初めてじゃなさそうだなって。うん。ごめん。このことは隠してたの。あまりいい思い出じゃないから。当時、私はただお父さんの笑顔が見たいだけだった。毎日叱られて、私、少し疲れてたから。でもそれを手にしたお父さんは、私の成績を聞いた途端、いつにも増して怒り始めたの。私の作った刺繍なんか、床に叩きつけられてね。お前は3位に甘んじるつもりなのか。どうして1位を取れなかったことを反省しないんだって言われた。あの時、私がどれほど泣いたかはもう覚えてない。でも、お母さんとお父さんが言い争ってたのは覚えてる。お母さんも、お父さんが厳しすぎると思ってたみたい。二人は長いこと言い争った後、お父さんが勢いよくドアを閉めて出て行った。謝罪も、慰めの言葉も一切なかった。それで私は完全に諦めたの。私たちは、お互いに理解し合えない運命にあるんだって。ひどい。お父さんに勝てないと思う理由は、あの人はシアターがどんな場所なのか、微塵も理解してないから。あの人には、シアターにいる演者と観客の間にあるつながりを理解できない。お父さんの人生には、仲間意識や友情なんて存在しないからね。すべてが自分の思い通りになって、世界が自分を中心に回ることだけを望んでいるの。私たちが大事に思っていることも、小さな居場所も、あの人にとっては無価値なんだよ。過去の出来事が、お前にかなりの影響を与えたんだな。わかったよ、イナヤ。でも、私たちが討論の準備してる時にね、
とても深い話を聞くことができたんだ。稲谷の参考になるかどうかはわからないけど。芸術の鑑賞に貴賤はない。全てが平等であるべき。ズバイルさんはきちんと管理をしているから、シアターの手続きに不備はない。芸術とは人に鑑賞されてこそ価値がある。大事なのは何を経験したかではなく、その経験をどう理解したかだってね。知ってるかな？リカードお姉ちゃんってね、過去にすごく辛い思いをしたの。でも今はシアターの生活に感謝してるって言ってた。不運に見舞われたけど、彼女はそれで新しい生活を迎えることができて幸せになれたと思ってる。大事なのは何を経験したかじゃなくて、その経験をどう理解したかだって言ってた。理解？家族のことで辛い思いをしてきたのはよく分かったよ。その生活から抜け出したことで、あなたはシアターの一員になった。過去の出来事があったからこそ、あなたはみんなとのつながりをとても大事にし、ここに溶け込むきっかけを手に入れた。だからね、過去の痛みでやっと見つけた新たな生活を、そう簡単に諦めないでほしいの。それは。過去の出来事は、もう過ぎたことだろ。当時私が家を出たのは、あのいざこざから離れるためだった。うん。これだと、また元に戻るだけになっちゃうね。あなたはお父さんを失望させるかもしれない。でも、それは大したことじゃないと思うの。あなたには、新しい未来があるでしょ？やっと見つけた答えを、このまま手放したらもったいないよ。そうだぞ！力を合わせれば、なんとかなるはずだ！そうだね。君たちの言う通り、大したことじゃないように思えてきた。お父さんの期待に応える必要はないし、そのことで今を諦める必要もない。もうこれ以上、何かを失うことがないように、私は勝たないと。討論をすれば、シアターを守れるだけでなく、お父さんとの決着もつけることができる。その意気だぜ！行こう。討論のこと、お父さんに伝えるよ。私はあの人のことをよく知ってる。たとえ私たちのことを無視しようとも、私なら受けさせることができる。うん、行こう。お父さんに会ってくるから少し待ってて。うん、朗報を待ってるね。これで準備も整うはずだよ。あとは討論が始まるのを待つだけだね。
なんだか、また緊張してきちゃった。でもよく言ったぞ。イナヤをうまく説得できたじゃんか。討論の時も、その勢いがあれば、きっと楽勝だぜ。うん。元気づけてくれて、ありがとう、パイモン。でも、当日、何か嫌がらせをしてきそうな気がするの。だから、もっと冷静にことに当たる必要があると思うんだ。うん。みんなを代表していることを思うと、たとえ怖くても、勇気を出さないとね。あれ？まだ何かあった？なんだよ、その変な質問。シアターはシアターだろ？そんなの当たり前のことじゃんかよ。ちょっと待って。あなたが言いたいこと、私にもわかるかも。少し時間をちょうだい。これまでの出来事を思い返してみるから。彼女が勝ちたいと思ってる。辛い過去のせいで、これ以上何かを失いたくはないから。芸術とは、人に干渉されてこそ価値がある。聞いて回ってた時、私たちが耳にしたのはシアターのことじゃなくて、一人一人の物語だった。シアターは私たちが集まった理由であり、私たちみんなを特別な方法で繋いでる。簡単に言えば絆みたいなものかな。絆？シアターはリカードお姉ちゃんに生活資金を、ガッサニさんにはインスピレーションを、グランドバザールのお客さんには喜びを与えてる。それにイナヤには家以外の居場所を与えてくれた。シアターがみんなに恵みをもたらしてくれているから、今のように私たちは集まってる。この先もきっとたくさんの人たちがここを訪れ、シアターから恵みを受けることになるんだと思う。そしてこの温かい集まりは、私たちが受けてきた優しさをさらにたくさんの人に伝えていくの。これが公演を行う以外にズバイルシアターが存在するもう一つの重要な意義なんじゃないかな。なるほど、確かにその通りかも。それにその温かさって前に打ち上げの準備をしてた時から感じてたよな。でもオイラまだわかんないんだけど、それって討論で何の役に立つんだ？あ、そっか。いくら相手がすごくても苦手な話題になったら弱点が出てくるはずだよな。うん、これでさらに手札を増やすことができたよ。ありがとね。オイラもだいぶ安心感が増したぜ。あとは実力勝負だな。待たせてごめん。ただいま。予想通りうまくいったよ。あまり深く考えずに討論の提案を受け入れてくれた。開催は2日後だよ。あ、なんだか笑ってるみたいだけど、何かいいことでもあったの？オイラたち、お前のお父さんに怯える必要はないって気づいたんだ。とにかく準備はすべて整ったから安心して。私たちは勝ってみせる。うんうん、必ず勝つよ、イナヤ。うん、信じてる。え？何言ってるの？準備
さん、あとは2日後を待つだけだね。この2日ぐっすり眠れるといいけど。以上の皆さん、ようこそお越しくださいました。私は教令院の学者サフア。本日の討論会の司会進行を務めさせていただきます。双方の発言を最大限の知恵と公正な目で判断し、妨害することなく、どちらか一方に肩入れしないことをここに誓います。討論の参加者は双方前へ。宗神様、私たちと共にこの思想上の戦いをどうか見届けてください。お前たちがどうしても説明を欲するのなら、教令院の考えを伝えよう。お前たちは教令院がシアターに対して偏見を持っていると誤解しているかもしれない。しかし教令院はスメールの国民たちにより賢い未来を選択してほしいと望んでいる。そのため国民が鑑賞する芸術は啓発的なものであり、干渉する価値があるものに限られるべきだ。だがズバイルシアターの公演内容にはそれに当たるものがなかった。言い換えるなら、もしお前たちが時間を無意味な抵抗に使うのではなく、どうすれば劇の質を上げられ観客たちの思想を啓発することができるか考えていれば、ズバイルシアターはこんなにも惨めな結末を迎えなかっただろう。開始早々すごい剣幕だな。圧がすごいぞ。ニーロ、耐えてくれよ。落ち着いてニーロ。彼の言ったことを冷静に分析しないと。芸術を卑下しているのではなく、私たちの劇の内容が不適切だからこのような結果になったって言ってたけど。シアターは人々の感情が詰まったこの集団をつなぐ絆。芸術の鑑賞に規制はない。全てが平等であるべき。芸術とは人に干渉されてこそ価値がある。ズバイルさんはきちんと管理をしているから、シアターの手続きに不備はない。シアターは人々の感情が詰まったこの集団をつなぐ絆。彼女は勝ちたいと思ってる。辛い過去のせいでこれ以上何かを失いたくないから。
から見たら、私たちの劇は教令員の基準を満たしていないかもしれない。けど、それを見てどんな教えがあり、啓発されるものがあるかを判断するのは観客の方だと思う。どうして教令員が判断するの？それに芸術においてどちらがより知的でどちらがより教養があるかなんて、そういうのは存在しないと思う。芸術は平等で規制のないもの、みんなが鑑賞する権利を持ってるものだよ。鑑賞を楽しむというのはあくまで低い次元での話に過ぎない。より高い次元を目指すには教えと啓発が必須条件となる。それは演者により高い要求をすると同時に芸術の発展を促すものだ。もし単純で底が浅く進歩のないものばかりであれば、人々の美的感覚も高い次元に達することはできない。美的感覚を育むにはプロセスを踏んで進む必要がある。そのプロセスを導くことこそが教令員の本来の目的だ。この人、顔色一つ変えずに話題を変えてきた。でも幸い、私も準備をしてきたから大丈夫。私の考えが正しければ、ここではこう言うべきだよね。芸術とは、人に干渉されてこそ価値がある。うちのシアターにも、それを試した人がいる。かつて、彼は偉大な芸術家だった。けど、彼の作品を理解できる人は、ごくわずかだったの。芸術が啓発を促すに値するものだってことは認める。でも、それを追求するあまり、難解なものを作ってはいけない。観客の日常的な経験や感情をもとにしないと、その劇の内容は、砂上の楼閣になってしまう。観客たちの見たくない劇を演じて、何の意味があるの？そんなことをすれば、好きでもないものを無理やり見せているだけになる。それはお前が生半可な知恵しか持たないからだ。故に、そのような解釈しかできないのだろう。なら、私を評価するあなたは、私よりもダンスが得意なんだよね。うまいこと返したな、ニーロ。あいつ、自分の仕掛けた罠にはまったぞ。消極的事実の証明困難により、シャリフが指摘するシアターの劇の質については十分な論拠がありません。同様に、ニーロが言及した定義も個人的な見解に過ぎないもの。よってこのテーマでは決着がつかないようですね。また双方は感情的にならないよう注意してください。頑張れニーロ、よくやれてるぞ。それではより具体的なことを言おう。ことの発端はお前たちが規則を破ったことにある。つまりその罰として代価を払うべきだ。しかもそれは手続き上至極真っ当なものであり、こちらは何度もズバイルシアターに是正するよう通達してきた。だがお前たちは意図的に無視し、あまつさえ反抗をしてきた。それらが間接的に今の状況を招いている。教令員が交付した関連する法案によれば、確かにそのようですね。手続きのことならこれだよね。ズバイルさんはきちんと管理をしているから、シアターの手続きに不備はない。ズバイルさんは署名した書類をすべてここに持ってきてる。手続きに不備はない上に、どれも有効期間内のもののはずだよ。教令員はシアターの公演内容が基準を満たしたものじゃないと判断してる。でも規則や制度によると、基準を満たしていないからといってシアターを直接取り壊すことができるなんてどこにも書いてない。取り壊しの通知は書面で行い、公示する必要があるはず。そうでない場合、有効期限内の営業許可証及び公演許可証の方が優先される。これらの規定に従っていない限り、そちらの手続きは正当なものとは言えないと思う。そうだそうだ、その通り。規則には特殊なケースもあり、それに過去の事例もある。教令員で審議を行えば、それは
必ずや通るだろう。過去の27件の関連事例を見れば、シャリフの証言を裏付けるものは9割を占めています。しかしそれはどれも教令院で審議し可決された後に執行されるものです。つまり取り壊しの命令を事前に出すのはいささか早急だったと言えます。今はこれで十分、少なくとも不合理だってことは証明できた。無駄な抵抗を。この点においてはミーローが優勢だな。そうだな、気を引き締めろよミーロー。たとえ取り壊しの許可が下りてなくとも、教令院の規則に何度も違反し講演を行っていたのは事実だ。この事実に基づき、お前たちがスメールで講演する権利を永久に剥奪することもできる。え？現在の制度によれば、確かにズバイルシアターのメンバーによる公演をすぐに禁止することができます。そんなことできるのかよ。お前たちはシアターを守りたいというより、観客たちを引き止めて彼らから利益を得たいだけだろ。それを失えばズバイルシアターはただの抜け殻になる。公演ができなければシアターに存在する価値などあるのか。私たちはあなたが言うような集まりじゃない。しまった、落ち着けニーロー。そうだ、落ち着かないと。でも彼はあと少しなのに。ズバイルシアターはみんなにとって決して劇を演じるだけの場所じゃない。シアターは人々の感情が詰まったこの集団をつなぐ絆。私たちにとってズバイルシアターは劇を行うだけじゃなく、私たちの居場所にもなってる。リカードお姉ちゃんは世界各地を冒険することができなくなったけど、安定した新たな生活を見つけた。彼女の子供のソリンもシアターのテストに合格して、もうすぐ私たちの一員になる。ガッサニさんはここで芸術に対する新たな解釈を得て、私たちと共にここの発展を見届けることにした。ファルハードさんやフーシャングさんはたとえ公演がなくても遊びに来て、その日あったことを話してくれる。それにイナヤもこの場所に溶け込んで新たな未来に希望を持つようになった。シアターは彼らのために存在してる。私たち一人一人のために存在してるの。お前はこのシアターで素晴らしい経験を数多くしてきたのだろう。だが残念ながらお嬢さん、お前は誤解している。お前が先ほど言った人間関係はシアターが正常に稼働していることで成り立つものだ。シェイク・ズバイルがシアターを経営するのは生計を立てるためであり、シアターの労働者たちは定期的に給料をもらうため、そして観客は公演を鑑賞するためだ。人の情とは利害関係から生まれる副産物に過ぎない。それは温かく魅力的なものだが、その立場が逆転することは決してない。難題を解決するために集まっている学者たちと同じだ。俺たちはまるで兄弟のように親しく接し、全ての知恵を分かち合おうと最善を尽くす。しかし研究の成果が出た瞬間、俺たちは同じ会議室に集まらなくなる。その理由は単純だ。俺たちは学者であるがゆえに新たな研究をしなければならない。やっぱりこいつ人の情を軽んじてるんだ。それになんだかもともと言うことを準備してたみたいで、勢いも全然衰えてないぞ。双方の主張を見たところ、現在はシャリフの見解が優勢のようです。ニーローが言うシアターの情はいずれも公演が禁止されれば消えてしまうかもしれないもの。しかしシャリフが言及したのは教令院の一般的な研究方法です。教令院が学術において多大な貢献をしたのも、学者たちが効率よく常に優先順位に従って行動してきたおかげでもあります。どうしよう、
なんだか逆効果になってるみたいだぞ。罠？ニーロンはシャリフに罠を仕掛けたのか？よし、彼は予想通りの言葉を言ってくれた。次の主張は討論の勝敗を決めるものになるはず。けど本当にいいのかな。イナヤにとってこれは残酷な結末になるかもしれない。彼女は勝ちたいと思ってる。辛い過去のせいでこれ以上何かを失いたくないから。私は彼女の同意を得てる。彼女は勝ちたいと言ってくれた。そのためには全てを代価にしてもいいくらいの覚悟だった。それは私も同じ。シャリフさんは人情とは目標を遂げる際の副産物であり、目標が達成される、もしくは中止されればそれを残しておく理由もなくなると考えてる。でもあなたの期待に応えられず。お父さんの期待に応えられず最終的に家出をした私はあなたの娘じゃなくなる。そうだよね、イナヤ。ごめんニーロ、やっぱり私が言うよ。私の代わりに責任を負う必要なんてない。あなたにとって私の存在する目標があなたの学術的な成果を引き継ぐことなら、それはもう完全に失敗している。それなら親子の関係を維持する理由もなくなるんじゃないかな。討論に関係のない観客は発言を慎んでください。いや、彼女に続けさせなさい。たとえその子が言わなくともニーローが同じことを言うだろう。けど実際はどんなに辛いことがあってもあなたは依然として私の父親に変わりはない。あなたはただ自分の世界に浸りすぎているだけ。なぜ私たちが感情を優先して集まっているのか理解できない。そうだ、私たちを見くびらないでくれ。ダンスが見られる場所はいくらでもある。けどズバイルシアターはここにしかないんだ。こいつも哀れなやつだ。こんなバカなことを言うなんて。静粛に静粛に、観客は討論の妨害をしないでください。正直に言うと、これは私たちが用意した最後の主張。あなたが私を娘でないと認めればあなたはこの討論に勝てる。でもその前にお父さん、言いたいことがあるの。ここしばらく私はずっと反省してた。家出したことを悪く思ったからじゃなくて、この胸にある対抗心に意味がないって気づいたから。私はずっとお父さんに認めてもらいたかった。けどいつも失望させてしまっていた。家出したのも本当はこの挫折感を晴らすのが目的だったの。でもそれは私に期待するのを諦めるようお父さんに強要していたんだと思う。つまり私のしていたことはお父さんと同じだったんじゃないかな。もうお父さんに私の思いを押し付けはしない。私はズバイルシアターで理想の生活を見つけたから。私は家族のいざこざから抜け出し新しい目標のために頑張っていくつもり。もしお父さんがシアターを何としても壊すというのなら、私はここの仲間たちと一緒に抗う。何をほうけているのですかシャリフ。討論はまだ続いていますよ。彼らは今お前の友人なのか。それは俺たちに聞くべきことだと思うが。うん、もちろん。イナヤ姉ちゃんはとてもいい友達だよ。多少手間がかかりもしたが。うん、当然だよ。ズバイルシアターにいる限り彼女は私たちの一員で、私たちはずっと彼女のそばにいる。ふん、稚拙で単純だ。だが、ほっとした。え、シャリフ、どうしたのですか？まあいいでしょう。
あの人たち、行っちゃった。それってつまり、私たちが勝ったってこと？僕たち、勝ったのか？ニーロ、お前すごいぞ！ごめん、力が抜けちゃって、立っていられなそう。彼にとって、イナヤは今も重要な存在ってことだよね。よくやった、ニーロ、イナヤ。これで彼らはもう二度とちょっかいを出してこないはずだ。こうも強い意志を持った一面があるなんてね。君たちのことより一層見直したよ。でも本当に疲れちゃった。もう二度とこんなことしたくないかも。ニーロ姉ちゃん、イナヤ姉ちゃん、とってもかっこよかったよ。打ち上げをもう一回開くべきかもね。最初から踊りが得意だったわけじゃないもの。
どんな時だろうと、ダンスが人々にとってどんな意義を持つのか忘れないでって。だからね、私とズバイルさんは最初から教練員の命令に従う気なんてなかった。最後は大きな問題になっちゃったけど、何事もなく解決したからよかったよ。うん。でも少し心残りがあるんだ。そう、彼女は父親と対立しないことを決めたけど、最後まで有意義なコミュニケーションが取れなかった。それにシャリフさんが離れる前、複雑な表情をしてたんだ。きっと言いたいことがたくさんあったけど何も言えなかったんだと思う。もしかしたらこれから先も言う機会がないかもしれない。うん。でもいい方向に変わってくれることを私は願ってる。期待を抱くのは悪いことではないでしょ。これからもまたパイモンと一緒に私たちの公演を見に来てね。今度はイナヤが舞台で踊っている姿を見られるかもよ。お前もイナヤのことが心配なんだよな。ならこれからもちょくちょく様子を見に来ようぜ。もしかしたら関係が良くなってるかもしれないしな。また来てね。あなたたちが無事に冒険を続けられている姿を見たら私も安心できるから。あなたたちのこともうグランドバザールの一員だと思ってるよ。そうでしょ。今後は彼女も素敵なダンスを披露してくれるから、イナヤのこと応援してあげてね。イナヤが舞台に上がってるぞ。あいつが踊る姿ってどんな感じだろうな。よく考えてみると、こんな風に丸く収まるまで本当に苦労したよな。ニーローの努力、みんなの知恵、イナヤの決心。あ、どういうことだ？そう言われてみると、確かにそうだな。
シアターを取り壊すのは乱暴すぎるけど、実際はニーローたちが踊るのを禁じることだってできた。もしその気になれば、たとえ圧勝はできなくても共倒れを狙うのは可能だったんだよな。ま、あいつの本心なんてオイラたちにはわからないし、今は公演に集中しようぜ。おい待った、見ろよ、噂をすれば影だぞ。あれってイナヤのお父さんだよな。ああ、お前たちか。今日は特に用事がなくてな、様子を見に来た。イナヤに会いに来たんだよな。いや、どのような公演をしているか見に来ただけだ。あの子の邪魔をする気はない。ああ、確かにしばらくは多忙だった。討論に敗れ、教令院のメンツを潰し、一時は大騒ぎになったさ。これを機に上と相談して休職させてもらった。そうしないとずっと噂が飛び交い続けるだろうからな。休職したのか。ああ、職務から離れた俺には今や自由な時間がたくさんある。こうして公演を見ることも可能だ。この場所にどのような魅力があるのか確かに理解はできない。しかし多少は好奇心を抱くようになった。あのお嬢さんが頑張っていた姿は今でも忘れられない。イナヤもあの子のそばにいればより成長するだろう。当たり前だ、この世に子供のことを心配しない親などいない。あの子は見事私の急所をついた。まあ俺にそのセリフを言う資格はないだろうが。せっかく来たんだし、イナヤに会いに行こうぜ。いや、その必要はない。公演が終われば俺も帰る。俺がここに来たことはあの子には内緒にしてくれ。ほら、これを逃したらもうないかもよ。でも、過去と和解するんでしょ。あなたの成長を見てもらおう。緊張しないで、みんなあなたの味方だから、二人きりにしてあげよう。私たちは離れようか。あいつら大丈夫なのか。どうだろうね。でも信じて待つしかないと思う。そうだ、イナヤ、これを持ってきた。覚えたてでうまくはないんだが、欲しいならやろう。いらないならいい。かまわん、別に気にするな。ちゃんと話し合おう、お父さん。この二人、やっぱり親子だな。もじもじしてるところがそっくりだぞ。そうだね。もし私が急いでイナヤを引っ張ってこなかったら、彼女も逃げてただろうし。こいつら、仲直りできるかな。どうだろう。二人にとって仲直りは必ずしもいいこととは限らないと思うよ。長年にわたって蓄積してきた葛藤と誤解は、そう簡単に解消できるものじゃないでしょ。距離を置いた方がいいことだってある。でも二人がどこにいようと、心がどこにあろうとも、血縁ってとても固い絆だから、その恩恵を受けてぬくもりを感じてくれたらいいね。そうだ、討論の件だけど、みんながあなたに感謝したがってるんだ。だからそのお礼に私たちでこれを作ったの。受け取ってくれるかな。これってズバイルシアターか。すごいぞ、成功だし完成度も高い。
初めてなんだ。ツバイルさんとカッサニさんがデザインして、細かな部分は私とイナヤ、それから他のみんなでたくさん作ったの。メインの部分はリカードお姉ちゃんとネガールお姉ちゃんが作って組み合わせたんだ。あなたたちは冒険者だから、これからもいろんなところに行って無数の景色を目にするはずだよね。だからね、このズバイルシアターもあなたたちの旅の素敵な思い出になってほしいの。もしここに帰ってきたくなったらいつでも歓迎するからね。おう、機会があったらまたお前のダンスを見に来るからな。遠慮もお世辞も必要ないよ。あなたって飲み込みが早いんだね。さあ、受け取って。これは私とあなたの物語。私はこの先もずっと覚えてるから。今のうちに急いで研究ノートの整理を。新しい景色楽しみだな。よし。おお。消えた。ちょっと見てきていい？